皆さんおはようございます。大学のキントです。平成だけのタイムマシンクイズいきたいと思います。平成21年2009年でございますね。新型コロナウイルスの、前流行がありました。感染が広がります。その名前は新型なんでしょう。あの熱とかいろいろあります。コロナじゃないです。正解はインフルエンザでした。はい、では A が、送り人、主演の俳優の名前は誰でしょう。はい、主演です。正解は本木雅弘さんでした。はい、では次の問題、てーじーじーん、名古屋兼続の兜について文字は何でしょう。よく見ますね。正解は愛でした。ネット流行語大賞、年間大賞、金賞に選ばれたネットスラングは何でしょう。ただしなんとかかんとかです。長いです。正解はただしイケメンに限りでした。はい、ではワールドベースボールクラシックを率いた監督の名前は誰でしょう。2006年は王さんです。はい、巨人の監督です。前監督。正解は原辰徳さんでした。では2010年の問題いきたいと思います。では市川海老蔵さんの結婚相手は誰でしょう。実は姉が小林真弥さんですね。はい、小林。はい、正解は小林真央さんでした。はい、では、暴行事件をきっかけに引退表明をした横綱の力士は誰でしょう。平成の大横綱です。正解は朝青龍でした。ではタイトルの一部が流行語大賞になりました。鬼太郎も見てます。はい、ヒロインは松下奈緒さんです。なんとかのなんとかです。それは何でしょう。これ松下奈緒さん出てます。はい、正解はゲゲゲの女房でした。次は採掘場での落盤事故が発生した国はどこでしょう。国です。正解はチリでした。では菅直人総理大臣が掲げた理念は何社会でしょう。プライと評価されてました。正解は最小不幸でした。はい、ではサッカー南アフリカ大会ワールドカップ物議を醸した楽器は何でしょう。ブブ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 ブ、すごい音です。正解はブブゼラでした。ではサッカーの試合に結果を占い注目を集めたドイツの生き物は何でしょう。この生き物は先に開けちゃった方が勝利です。正解はタコのパウル、タコでした。タコのパウル君ですね。以上です。バイバイ。